丁寧に学ぶ C++、ファイル操作第2回やっていきたいと思います。第2回は読み込みをやりたいと思います。まあ、1回のところで書き込みの方法について説明したので、まあ、その延長として読み込みの方法について紹介するのが第2回となります。じゃあもう早速プログラム入っていきたいと思います。今回この1つのプログラムだけなので、まあ、非常に短い内容となっています。一番上から見ていくと、まず、あれですね。何をやるかというと、まずファイルですね。ファイルというフォルダの中に、まあ今回 C++ のファイルがあるわけですけど、それと同じフォルダ内に、このインプットテキストというファイルがあります。このインプットテキストというファイル内に、このファイルの中身の文章です。これは2行目の文章ですというのを、まあ事前に書き込んでおきます。で、この結果を一回プログラムで読み込んで、それを、このコンソール上に表示するというのが今回のプログラムの内容です。なので、ファイルの中身を読み込む必要があって、それを画面に出力するという、まあ、手順が必要になってくるわけですね。ということで、プログラムについて移っていきます。一番上が sharp-include-io-stream ということで、入出力ライブラリーを読み込んでいます。で、int main ですね。ここ、メイン関数の中身について説明していくと、まず、ファイル型ですね。ファイル型で fp というポインターを作っています。これがファイル操作のためのポインターを用意するという、まあ、標準的な C 言語におけるファイル操作の手順です。で、次にファイルの名前として使いたいので、このファイルネームという変数、コンストキャラ型で、コンストキャラ型のポインターとしてファイルネームとしてインプットテキストという名前を入れています。まあ、このあたりはまあ C 言語の標準手順ですね。fopen-s ということで、今回 Visual Studio を使っているので、Visual Studio で使えるこの fopen のコマンド、関数を使っています。で、通常の Linux とかだと、まあ、この下の行のコメントアウトしているような書き方となっています。まあ、どちらも同じ意味合いで、ファイルをオープンするための関数になっています。で、引数としてはファイル変数、ファイル名、モードという順番で入れていくので、まずはファイル型である fp の、アドレスで、ファイルネームそして、まあ、ファイル名を入れて、最後に、今回は読み込みを行うのでリードということで頭文字の R を入れています。で、このファイルネームに関してはこの文字列をそのまま入力していただいても大丈夫です。で、これによって、このインプットテキストという、まあ、用意したファイルがここで開かることになります。なので、これ以降はこの fp というファイル型にこのインプットテキストの情報が入っているので、これを操作するだけで大丈夫ということになってきます。で、一応ファイル操作において fopen で開けない場合っていうのはエラーは表示されないので、それを自分の方で書いてやります。もし fp が鳴るである場合、つまりこのファイルネームインプットテキストが見つからずに fp に何も入らなかった場合の分岐条件をここに入れています。ファイルネームという、まあ、つまりインプットテキストは存在しませんというような書き方をして画面表示をして、リターンマイナス1でエラーを返すというようなことをここで行っています。で、まあ、エラー表示などが終わったので、ここで、まあ、ファイルネーム、つまり今回インプットテキストが存在していることが分かった状態で、この下のプログラムが書かれます。キャラストリングということで、まあ、文字列を今回、文字がたくさん入るような配列をここで作っています。で、これにより一時的にファイルから持ってきた文章をここに格納しているということを行っています。で、フォワイル文ということで、まあ、この条件が続く限り、この下の処理を行うというようなことを行っていて、この条件っていうのは fget っていうものを使っています。fget 何かというと、このファイル変数から、この文字列分だけ長さを読み込んでくるということを行います。つまり、このファイル変数っていうのがこの fp ですよね。fp がこのインプットテキストなので、ここから100文字分だけ文字列に格納するということを行います。で、あくまでこの fget に関しては、この長さ分だけ読み込むという形になるので、ここにまあとりあえず長めの数値を入れておいて、これをが、一応、ここに、ストリングに全部格納すると。いうことをします。なので、まあ、この文字列の長さっていうものを事前に決めておかないといけないので、その fget の使いにくさはここにあると。まあ、若干不便さは感じつつも、まあ、C 言語ではこういった使い方をすると。で、これがnullでない場合ということで、まあ、この fget で
取得してきたもの、つまり、まあ、これによって、まあ、取得できたどうかかどうかがここに返ってくるわけですけど、これがまあ完全に空だった場合は null が入るので、null だった場合はブレイクとして、while 文を抜けると。で、そうでない場合、つまり文字が何か入っていた場合は printf としてこの str、この変数に文字列が格納されるので、これを画面表示してやるということを行っています。これにより、このデバッグコンソール上には、このファイル内の文字がここに表示されるということになります。なので、まあ、一応100って書いてますけど、これがまあとんでもなく長い文章であっても、ちゃんとこのファイル文で永遠と繰り返してくれるので、全部画面に表示されるということになります。で、最後に f クローズですね。ファイルを閉じています。ということで、これによってファイルの読み込みができるということです。で、一応まあ前回のと合わせてまとめておくと、書き込みと読み込みの場合の違いですね。ファイルを開く場合は fopens もしくは fp という書き方でファイルの書き込みを行います。ファイルの変数とファイルの名前。で、最後に write か read かっていうところは違うと。あ、ごめんなさい、これ r ですね。書き込み側では、ライトの W を使って、読み込み側では、リードの R を使うというところがファイルを開くということになります。そして入出力の操作としては、書き込む場合は fprintf によって、ファイル変数に、この文字列を入力してあげると。なので、まあ、パソコンから、まあ、このファイルに入力していくような形。で、一方で読み込みの場合は fget で、ストリングという、まあ、文字列に、この長さ分だけ、fp から取得してくるという。ようなことを行うため、ファイルから文字列を取ってきて、パソコン上に出力するというような、まあ、書き込みと読み込みが逆の流れで、それぞれこういった関数を使うということを、まあ、理解しておくと、他の人のプログラムとかは見れやすくなると思います。で、まあ、いくつか C 言語のファイルストリームで使いにくい部分があるかなと。まあ、fprintf は、まあ、そうですけど、まあ、fget っていうのが、まあ、若干使いにくさはあるので、そういった部分を解消するのは、次回から説明していく C++ 用のファイルストリームになってくるので、ぜひ次回からもご視聴いただければ幸いです。ということで、今回まで、C 言語ライクな書き込み読み込みの方法について紹介しました。人のプログラムを見る際には結構重要な項目になってきますので、ぜひ、まあ、ざっくりと頭の中に入れておいていただくと幸いです。ということで、次回からの C++、ストリームに関してもご視聴いただけると幸いです。それでは、最後までご視聴いただきありがとうございました。